皆さん、おはこんばんちは、エンターテイナーなべです。さあ、本日も始まりましたダンデライオンスタジオ。今回ものんびり気ままにまったりとゲーム攻略していきます。この動画のパート1をご覧になられていない方、この動画の趣旨や注意事項などを説明させていただいてますので、パート1の動画もぜひぜひご覧ください。それではゲーム攻略に入らせていただきます。どうぞ。ホイ聖剣伝説3実況プレイのパート12です。やっていこう。よろしくお願いします。前回、風の精霊陣を助けたところですよね。はい。で、ここからどうしようかと。そうです。いうことなんだけども。まあ、まだ見てないとこあったら一応気をつけて見ていこう。精霊だって助けたからね。そうそう、新しい魔法を覚えるかもしれないから。かもしれない。かもしれない。あ、風、あ、やんでねえわ。やんでない。陣なんとかしてよ。え？なんでそっちから現れた？え？あ、ここにいる？おい！あ、ここなんもないんだっけか。なんもねえな。俺はついて回ってたけど。まあ、せっかくだし、回してこう。OK。レベル？ウェイ！あ、爆弾強い。かぼちゃ強い。あらまか。経験値16だって。帝国。あんなに強いのにレベル上がんないんだろ。ね。そういう領域？陣は取ったから帰っていいでしょう。多分ね。いや、アーマーナイト普通に出てくるようになったよ。ね。やばいよ。いで。地味に攻撃力だけんだよ。さっきってもしかしたら、なんつうの？命中率悪い。かな。ああ、来た！あ、ダメだ。ダメだ。死ぬから。これ60。すごいだね。さっきも結構消耗してたから、あ、どうなんだろう。あ、来た。あ、ステーション上がる。え？でも、あ、じゃあ、知性上がる。うん。ステーション上げる。オッケー。新技！おぉ！エアブラスト。あ、知性上がって、今。うん？あ、でも、足りてたんじゃない？数字的に。お、いいね。エアブラスト。ちょっと単体だけど。このぐらい与えられるか。あ、さっきのボスだったっけ。そうだね。うっす。おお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 お。じゃあ次のボス戦もよろしくお願いします。完全俺たり基本があるな。属性相性無理だね。ね。いや、合うでしょ。次のだってね。なんだかあるでしょ。さあさあさあ、こっちでね。こっちじゃないね。明日か。あ、ちょっと待って。お全体使えなかったな。やらせてよ。仕業使わせてよ。いいな、どんどん技増えて。え？あ、全体だとまたエフェクト違うんじゃん。ね。あ、やっぱ、あ、アーマーなんか風に弱いのか。入りたがらないやつ。お。なんで戦闘してないのにレベルだけ上がってんじゃん。いや、失礼。だけ使うと思ったら大間違い。敵に合わせてもちろん使ってるよ。覚えとくよ。今なんかやられたけど。そもそもキャセなんだよ。判定がどうだ。あんま音ない。え？ああそうだね。
よっしゃ。無視する？いや、いいよ。なんか戦闘の構えになってないね。なんか判定遅れてんのかな。抜いた。変化は取れない。どうかな。入った。そのまま動かなければ。いい威力だね。いいよ。またよし。よいしょ。何が鍵詰めのドリンクか。えい今ね、でしょ、だいぶ攻撃力上がってるから200ぐらい与えられる、与えられる、で、魔力上がってますから、あ、そう、まあこれでも十分高いけどね。あっピピソン、さて、あー、で、そっか、風の陣の力を使って、このローラントに、なんかあの、眠りの花粉かなんかを送るっていう話だったんだ。思い出した？ローラントで出た瞬間思い出したわ。教えてないんだ。ってことはな、どこぞの、なんだっけ、あ、花畑に行かないといけない？どこだ？覚えてる？なんか途中のなんか分岐のとこだったような気がするな。一番いいんだ。うん。なんだ。あれ？しかし、隣選んない。でも今ですか？使ってたよね。あ、隣選んない。あ、隣選んない。あった。あ、なるほど。ね、魔法が使えない魔法使いの存在価値って。色、色、あ、だからお色気多いな。あー、ごめん。あ、今度オイルクルできなさそうなんだけど。あー、うん。あー、うん。まあ、そもそも俺ね、俺に関しては沈黙すら死ねえからな。ワンテンポ遅れて死ぬっていう。お前はすでに死んでいる。遅れすぎるみたいなね。ちょっと回復しとこう。あら、くっ、危ない、飲みけど放任庫があった。シャルロットが反応しねえ。いや、攻撃無双中なのね、多分それだ。つえなぁ。ワンテンポ遅れて死ぬもんね。もうワンテンポどころだったら3テンポぐらい遅れた。本当にケンシロウ状態だよね。いや、あの、基本的にあの、雑魚戦は丸ボタン連打、丸ボタンつうか、A ボタン連打でいいっていう。ねえ、剣士は攻撃高いからね。ね。この辺、こっちだっけ？こっちかな？この辺じゃないかったっけかな？そうだね。鼻入ってる。もうほぼ花畑だもん。ほら。確かにこの辺で、あ、来た来た。お帰りなさい。皆さんが無事でよかった。お帰りなさい。賢者ドンペリには会いましたかな。じじどこにいんの？あ、いた。ボスやん。ええ、見ててください。どうする？どうするって。どうする？
ああ、お礼に使えと。ああ。なるほどね。何も起こらなかった。ちょっと。そっかそっか。あ、ジンやんなきゃいけないやね。そっか。まだちびっこ早かった。これか。はいな。お任せください、ご主人様。出す。俺らも食らわない？あれじゃない？今思ったんだけどさ、ナベさんのとこで画面違わなかった？え？俺ほら魔法使う画面になってる。ああ、そっか。アンジェラだと魔法使ってくれるじゃん。どうかな？あの、多分効果が変わってんだろう。お？お？おお。さあ、今がチャンスよ。ただ城内にはまだ眠っていない敵がいるかもしれない。くれぐれも気をつけて。はーい、あのタオルが気になります。そうね、補給…あ、天使の聖杯いくつかもらった。マジでいくつかもらった？ホテルだけもらった？マジか。ちょっと待って、使ってくれよかったよ。あ、いい話すもんだ。そうだね、なんか少し…ついでに回復してくんねえかな。あら、よし、じゃあ行くか。どうしてゆっくり来て。わ、下へ踏んでて。完全に勝利ムードじゃない？で、もう玉座は俺が回った。ンが奥の方に住んでいくといいとかな。寝かせて。ちょっとゆっくり寝かせて。ベッド俺のもんだ。あ、ちょっと待って。そういうのになっちゃった。なんもねえぞ。邪魔。いいバリアードみたいな。どこで何をしたらいいんだ？お、ん、こうか。忍者。忍者は控えに弱い。こんな食らわねえ。あ、普通に痛みだった。72でどっちなのか分かんない。72だったら普通でしょう。弱点じゃなくて。やられてんじゃねえか、ここの。こっちは平気です、やばいっすよ。で、戦闘中に話しかけてるのや。つい。ちょっと MP なくなるけど、試してみる。食らってないね。右奥のドアから城の上の方に急いでください。リース様もすでに上に向かわれました。ちょっと待って、じゃあこっち行こう。ああ、ハンドアクト取ってからのオーガボックス。お、ブミック。そうね。ナベさん、はい、私にしよう。じゃあさてくれ、クッパもどきを倒させてくれ。クッパって。そうだね。ダメだってねえけど、これ切れるから縦殴り頑張れば勝てんじゃね。ねえ、しかし勝てえな。怒った？痛い。俺が死ぬ。俺が死ぬのは想定外。ボン。シャルロットが死ぬのは想定外。強いな。あの、俺を殺して。
トリアングリーを。あ、どうした、こっちが。オッケー、オッケー。勝手に下進むっていうね。なんもないやろ。待て、なんだこりゃ、なんでこんなところにモンスターが。普通にモンスターいるっていうね。モンスターで、なんかボスっぽい BGM になってるし、忍者、忍者もやろう、アーマーやろう。アーマーなんて言いたいのに。旋風け、旋風しながら。まさかの。違う、死んで戦闘終わったから1の状態で回復したの。あ、猿に変わってる。そういうことね。ちょっと待って、じゃあダメじゃん、 MP 回復できないやん。次死ねばいいんじゃない。次死ねばいいんじゃない。この言い方もちょっとあれだけど、おなんかいる。ここはちゃんと回復していこう。また行くな。あれ崩壊じゃない。崩壊だね。お前もナバルヘだな。いや忘れてる顔。会ったことあるだろう。違うんだ、俺の話を聞いてくれ。俺は崩壊、確かに俺は元ナバル盗賊団の指揮者だったが、今は逆にナバールから追われている身。ナバールだったの。そうだね。今度のことは全てイザベラって女が盗賊団を乗っ取り、忍者たちの心を操ってローラントを占領させたんだ。俺は それを止めに来た。信じてくれ。うん、ありがとうよ。イザベラって女が何者なのか俺も詳しいことはわからない。だがこれだけは言える、本当のナバール盗賊団は決して人を殺したりはしないと。俺の調べではイザベラというのもどうやら仮名で、今は美獣と呼ばれているようだ。俺は戦友のイーグルという男をイザベラ、いや美獣に殺されたんだ。美獣はさらにイーグルの妹のジェシカにまで奴が死ぬとジェシカも死んでしまうような呪いをかけて、俺が手出しできないようにしているんだ。だから頼む、もし美獣と会っても奴を殺さないでくれ。あ、捕まるだけにしてほしいんだ。勝手なお願いだって分かってる。でも分かった、できるかどうか分からんが何とかやってみせるぜ。そうか、ありがとう。だがこれ以上みんなに迷惑かけるわけにはいかない。なんとか俺一人でやってみるよ。じゃあ俺は先に行く。一緒に来ればいいのに。てかお前顔忘れたのかーい。の HP も MP も1状態の魔法使いなんなんだ。レベルも1だ。1111好きだね。いや、まさにナンバーワン。ナンバーワン7でもいいだろう。ああお願いします。あ、お願いします。あ、なんだっけ、アポラーシュとイーグル。まただよ。俺シャルロットに変わってる。俺シャルロットやない、俺使いたい。あるやない、しょうがないな。あ、ないんだけど。え、変わってるじゃねえか。グダグダ。これ扇風機いっちゃったから。ほんとこれいって、だいぶラグ。ほら開けてこい。みんな食らうのかよ。死ぬ。ボブに任せな。モードチェンジシャルロって。いつの間にか入れ替ってるもんな。違う違う。なんかありがとう。
オーバーして回復したというか、回復 MP なくなった。あれ、倉庫ってこっちか。またアイテム出しとこう。あ、やった。こんなもん？オッケー。飴舐めて。お、え、あ、なんかよく見るとなんかいるな。あ、あの白の敵じゃない？つかなんで白がこんなダンジョン化してんのよ。お、風。風？え、こっちは風でしょ。え、なんかそこにいんの？俺よく来てるな。おう、あ、今忍者に何入った？30ぐらい。忍者何？アマチュアの池かかな。あいつはさっさと倒したいね。扇風剣食らう前に。扇風剣使うけど風に弱いっていうね。まああれただのファイティングだから。うわ、あの剣強っ。見た今イルスタゼロダメージだ。マジで？あ、抜けてないからな。反対で押したわ。 OK。 あ、可愛らしい。違う、大きくなる瞬間に使ってしまったっていう。よっしゃ、えいえい、よいしょ。覚えてるな。土、土、多分あー、あんま効かないね。魔法攻撃高いのかな。エアブラスト、うん、よいしょ。ミニソードこれ使っていい？うん、よいしょ。さっきホーリーライトで単発7人目だったから、もうもしかしたら魔法攻撃高いのか。あー、違う、属性か。ホーリーボールしか入んない。ホーリーボール入って HP 低かった。まあ見るからに硬そうだもんな。よいしょ。でも影響がないから数発、うん、変わらないね。お、で開けようと近づけるけど結局ペルに任せる。えい、よいしょ。おい、おい、ね、よいしょ。待てよ。あ、オッケー、ピップ層増えるね。お、おわ、ビンゴ。じゃあちょうどいい、ここで一回区切ろう。はい、よしよしよし。なんかレベルっていうか、なんか HP 急に増えてきてないっすか。そうだね、気づけば そろそろ攻撃力高くなってきたら、こっちも HP 上げた方がいいかも。
敵も本当火力が高くなってきたから本当に気をつけないと、まあセーブポイントがあるっていうことはそろそろなんかボス戦が待ってるんじゃないかと思いますけれども、はい、まあ気を引き締めてかかりたいと思います。はい、まあこっちねあのペルの攻撃魔法があるんで何とかなるでしょう。はい、では聖剣レッスン3実況プレイのパート12はここまでにさせていただきます。最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でお待ちしております。それでは皆さんまた見てくれな、バイちゃん。